はい、皆さんおはようございます。おはようございます。今日はですね、草原先生は福富小学校に来ています。みんなこんにちは、おはようございます。おはようございます。東広島市内の今日は5つの小学校の120名のね、3年生のお友達と一緒に勉強していくことになります。今日はみんなで駅の秘密について学んでいきたいというふうに思います。はい、でですね、早速ですがのんたクイズ。東広島市内には電車の駅がいくつあるだろうかという問題ですね。よーい、スタート。ではみんなの答えを確認していこうね。せーの、ドン。赤色が多いね。つまり10と回答した人がたくさんいます。さあ、正しい答えはね、実は今みんなの手元に地図があるんだよ。それをみんなで見てみようか。数えよう。数えよう。賢いな。答えは10個というのが正解。みんなね、多くのお友達が正解してくれたなというふうに思います。じゃあね、今度は今に東広島のね、地理、どこに何があるかなというのを見たので、今度は歴史の方に目を向けていきましょうか。のんたクイズ2。西条駅の写真が3枚あります、はい、古い順番に並べ替えてみましょう。はじめ。じゃあみんなの答えを見てみましょう。ドン。あ、ほとんどの人がこれを選んだみたいですが、じゃあ答えはどうかなというのを確認しますね。ドン、う、い、あ。正解だった人手挙げてっていうんで、みんなの変化を読み取る力があるなと思いました。でです、今日の目当てをね、大きな声で言ってもらいたいと思うんです。はい、じゃあせーの、ドン。駅ができるとどうなるか。駅ができる前とできた後を比べて変化を見つけよう。はい、よく言えました。前と後ね、これが今日のキーワードになっていきます。それでね、ちょっとみんなの予想を聞いてみたいんだけど、駅ってさ、どんなところにできるんだろうか。人が多くて賑やかなところに駅ができた、それとも人が少なくて静かなところにできた、どっちかな。じゃあね、下黒星小学校の3年2組の方、誰か、先生、クラスの様子を見て、まずどっちが多いか確認してください。お願いします。3年2組では、はい、人が多くて賑やかなところを選んだとか伝えました。はい、ありがとうございます。みんなの予想、どうも人がたくさんある、街があるところに駅ができるんじゃないかというふうに言ってくれました。本当はどうなのかな、それをね、今から確認をしていきたいと思います。で、今日は2つの駅に注目をして、駅ができる前と後の様子を見ていきたいと思います。1つ目は慈恵駅というところです。今慈恵駅の前に大岡さんがいるんだね。はい、大岡さん。はい、今からですね、ここの場所がですね、駅ができる前どういう場所だったのかっていうのをですね、みんなで見てみたいと思います。ワープです。ワープ、タイムスリップをするのかね。はい、これが現在、それが昔はどうだったか。これが2013。あれ、何もないじゃん。ない、まっさら、まっさら、建物全然ない、建物何もなかった。さあ、ではね、今は現在をこの駅を使ってる人のインタビューがありますから、それを聞いてもらいたいと思います。はい、
慈恵駅に来ています。慈恵駅をいつも利用されている方にインタビューしてみたいと思います。そのうちはこの慈恵駅からどれくらいのところにあるんですか？はい、歩いてだいたい10分ぐらいですね。なるほど、かなり近いところに住んでいらっしゃるということで、いつからそちらのお家に住んでいらっしゃるのですか？だいたい3年前ぐらいから引っ越してきてかかってますね。はい、慈恵駅ができたのが5年前ぐらいですから、その後にこちらの方に引っ越されたということで、どうしてそちらのお家に引っ越すことにされたんですか？はい、僕の仕事が広島市内でして、仕事の利便性を考えて、この事件に決めました。なるほど、この辺りは駅も近くてスーパーも近くにあって、すごく便利なところですね。はい、昔この慈恵駅ができる前あたりっていうのはどういうところだったかご存知ですか？はい、話には田んぼとか畑とかがいっぱいあったと聞いてるんですけど、僕が来た3年前でも古いお家とかは結構残っていて、それが今ではどんどんマンションに変わってるなという印象です。はい、今日はありがとうございました。ご協力ありがとうございます。はい、ここまでです。慈恵駅ができる前と後の様子分かったかな？じゃあ今度は東広島駅の様子を見ていきたいと思います。はい、じゃあ川上さん、今東広島駅の様子どうなってますか？はい、東広島駅に来ています。周りを見てみますと、大きなマンションやアパートやお家が並んでますね。おお、本当ですね。家もいっぱい並んでます。コンビニもあるね。東横インっていうのも見えてます。昔はどうだったんですか？はい、では駅ができる前にバーイこれが33年前の広島駅の様子です。おう、何もないね。地面がボコボコしてて運動場みたいなんですよ。お、運動場だ。本当に、あと周りは山ばかりで全然建物がありません。じゃあね、この駅を使ってる人のインタビューがあるから、それもよく聞いてくださいね。はい、今日は東広島駅をご利用されていた方のお話を伺います。お家はこの東広島駅からどのくらいのところにあるんですか？あったんですか？はい、すぐあちらに見えるんですけれども、歩いて3分ぐらいのところに住んでいました。あ、そうですか。どうしてそこに住まわれることになったんですか？はい、父親が福山に転勤になって、父親が新幹線で福山に通勤するために新幹線の駅に近いところに住むようになりました。この辺りは住みやすかったですか？そうですね、とてもいろいろなお店もたくさんありますし、広島市内も新幹線で10分で行くことができたので、とても暮らしやすかったです。広島市内に行くときは基本的には新幹線で行くことが多くなりました。この駅、東広島駅ができる前、この辺りはどういうところだったかご存知ですか？はい、この辺りは田んぼや畑が広がっていたというふうに聞いたことがあります。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。で、みんなにね、もう一回この問題に考えてほしいんですよ。大学院生の2人のお兄さんとお姉さんが2つのね、違う意見を言ってるんですよ。僕はですね、場所があるから駅ができるんじゃないかなと思ってます。私は大岡さんとは反対で、駅があるから町がある、と思います。みんなはどっちが正しいと思うかな？はい、ではワークシートに書き込んでもらうね。なぜかも含めて悩むな。どうぞ。ちょっと学校のね、各クラス意見を聞いてみたいと思います。西志和小学校さん、お願いします。私たちは町があるから駅ができると思います。なぜなら、町ができたら人が増えてきて、うん、を使う人も出てくるからだと思います。拍手。じゃあ今度は豊坂お願いします。駅をあったら、うん、ここは便利だと思って、うん、その人が多くなると思います。なるほど。はい、拍手。みんなね、悩んでいました。悩んで当たり前です。どっちも正しいというのが草原先生の見立てです。
町の人々の願いがあると駅ができるよ。駅ができると便利になって町はもっともっと大きくなるよ。つまり町があるから駅ができるし、駅ができるともっと町が大きくなる。これはぐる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 回っていく、ね、そういう関係にあるんだなということ、みんななんとなく見えてきたかな。 OK、うん、福富の子はうーんとうなずいてくれています。はい、ではここまでで1時間目終わりましょう。ここで休憩ですね。5分間休憩、また会いましょう。